よね。フラッシュガールズの杉本真由美です。もうすっごく嬉しくて、もう衣装着た瞬間とってもとってもどんどん楽しみな気持ちが増えてて、もうラウンド練習も早速したんですけれども、ステージに立つ日がすごく待ち遠しいです。赤色が基調になっていて、あと、これ後ろも可愛いんですけど、このひらひらがついてたり、あと帽子をかぶったりして、なんて言ったらいいんだろうな、ちょっと外国っぽい感じのデザインが私はすごい好きだなと思ってます。私も赤色が大好きなのでとても嬉しいです。はい、私歌を歌うのが大好きで、今年は自分の曲を何か一曲作ってみようと思っていて、私作詞作曲は一度もしたことがないんですけど、作曲はまだちょっと難しくても、作詞だけでも自分で何かできないかなと思って今、一生懸命頑張ってます。いつも応援ありがとうございます。ぜひ会場で歩いてる私を絶対に見に来てください。これからも温かく見守ってくれると嬉しいです。